皆さんこんにちは、アークタイムズ緒方俊彦です。今日は3月11日、東日本大震災で大勢の人たちが亡くなった2011年3月11日から12年目を迎える日です。私は12年前ですね、ちょうどこの時ホワイトハウスにいました。ワシントンの駐在として特派員としてオバマ政権を取材していました。ちょうどその日ですね、オバマ大統領の会見がありまして、私は会見の一番最後にですね、声を張り上げて質問させてくれと言って、オバマ大統領に東日本大震災の今起こっている現状を見てどう思うのかという話を質問しました。まずはその模様をご覧ください。 OK From Japanese media Because obviously we're concerned about what's happening in Japan. Thank you, Mr. President. I'm Toshi Ogata with Asahi Shimbun, a Japanese newspaper. I have two questions on the tragedy in Japan. So you already touched on the issue in your opening statement, but I'd like to ask about your personal feeling on the situation. You went to Japan last year, you went to Kamakura. Now, tsunami hit coast of Japan, and the waves washed away cars and houses, and Japanese people are devastated.I just want to ask about your personal thoughts and feelings on that. And secondly, you also touched on the possibility of assistance from the United States to Japan. And Japanese government publicly said that Japan asked for help from U.S. forces in Japan. Mm-hmm. Are you willing to provide those assistance? The answer to your second question is yes. And so I already told Prime Minister Khan that we will provide whatever assistance that they need.My understanding is that the main assistance that we're going to be able to provide them is lift capacity, the ability for us to, I think, help in the cleanup. Obviously, when you have a tsunami like this, as well as an earthquake, you have huge disruptions, both in the infrastructure. You have boats and houses and cars that are washed into main thoroughfares, and that requires heavy equipment, and so any assistance that we can provide, we will be providing. I'm heartbroken by this tragedy. I think when you see what's happening in Japan, you are reminded that for all our differences in culture or language or religion, that ultimately,humanity is one. And when we face these kinds of natural disasters, whether it's in New Zealand or Haiti or Japan, then you think about your own family. And you think, how would you feel if you lost a loved one, or if your entire life savings were gone because of the devastation? The Japanese people are such close friends of ours, and I have such a close personal friendship and connection to the Japanese people, in part because I grew up in Hawaii, where I was very familiar with Japanese culture, that just makes our concerns that much more acute. But I'm very confident, though, obviously, that the Japanese people are so resourceful. Japan is such a powerful economy.Such an advanced economy technologically, that Japan will successfully rebuild. It has experience dealing with natural disasters. It has dealt with them before. We'll deal with them again, and Japan, I'm sure, will come back stronger than ever, hopefully with our help. All right. Thank you very much, everybody. Hi.この会見でですね、私がオバマ大統領に聞いたのは、まずは大統領本人のですね、今起こっている東日本大震災の状況についての率直な気持ちを聞きました。というのは、この記者会見ですね、もともと2011年3月11日はもともとホワイトハウスのオバマ大統領の記者会見が予定をされていて、これ確か午前11時ぐらいだったと思うんですけれども、その会見の予定というのは、当時ですね、アメリカのガソリン価格が上がっていて、石油の備蓄、原油の備蓄を
まあ、国家としてアメリカとして放出するかどうか、それがイシューだったんですね。当時かなりまあ、関心のある事項だったので、それについて大統領が会見するという予定があったんですけれども、その日のですね、ワシントンの時間でいうと午前1時過ぎだったと思うんですよね。未明にですね、日本で大震災が起こって、東日本大震災が起こってですね、その影響があって、その午前中にですね、オバマ大統領とカーン首相が電話会談したりとか、そういったことがあったので、記者会見自体が1時間半から2時間ぐらい遅れて始まったんですね。で、その記者会見の冒頭で、当然ながらオバマ大統領は日本に対してですね、祈りを捧げるし、私たちの思いは日本と共にあるという趣旨の、ステートメント、紙をこう読み上げたんですけれども、それだけで終わってしまったんですよね。その後アメリカの記者たちはアメリカの政局の話であるとか、あとは原油の話、原油の備蓄どうするかの話とか、中東情勢の話に全部移ってしまって、全く日本の大震災、今その時ですね、本当にまだ大震災が起こって12時間ぐらいしか経ってない状態で、その話が全然なかったんですよね。で、私はどうしてもこれは聞きたいと、で、大統領のそのステートメントではない本心を聞きたいと思って、それをパーソナルフィーリングは自分自身としてどう思うのかっていうのを聞きました。もう一つはですね、その時カーン首相が米軍に、在日米軍に対して支援を要請するということを公に言っていてですね、これに対してオバマ大統領どうするんですかということを聞きました。で、オバマ大統領の答えは、皆さん今ご覧になっていただいた通り、まず2問目から答えると、日本に対してはまあ最大限支援をするんだと、カーン首相にもそれを伝えましたということを言ってました。で、その後ですね、オバマ大統領は自分の日本に対する思いを語り出したんですね。で、最初に私が聞いた中でやっぱり非常に印象に残ったのは、I'm heartbroken by this tragedy、 私は心が潰れるような思いだと、この悲劇についてという、 こう言葉からですね、自分の思いを語り出してですね、非常に私現場でですね、目の前で聞いていても、まあグッとくるというかですね、オバマ大統領本人の、まあ、率直なこう個人としてどう思うか、ハイハートブロークンだっていうのは、かなり私の胸にも迫るものがありました。その上でですね、大統領が言ったのは、日本っていうのはすごくアメリカにとってもコネクションがある国なんだと、で、それは自分にとってもですね、個人的なつながりもあるしってことを言ってですね、その意味でつながりもあるからこそ、日本に対してですね、そのやっぱり非常に重い、深刻に感じると、より深刻に感じるっていう趣旨のことを言ったんですね。なぜかというと、In part because I grew up in Hawaii, where I was very familiar with Japanese culture. だから自分はハワイで生まれ育って、だからこそ日本のカルチャー、日本在日米国人、日本から来たですね、日系人の人がハワイにたくさんいるので、そういった意味で日本の文化にすごく親しんでるんだという個人的なことを言ってくれてですね、なおかつだからこそ make our concerns much more acute、 だからすごくもっともっと切迫した心配、自分の気持ちの中の心配というのがすごくもっと切迫した思いになるんだということを言いました。それ私がですね、質問の中で聞いたのは、ちょうどオバマ大統領日本に訪問した翌年だったので、東日本大震災ですね。で、日本に大統領行った時に鎌倉に行ってですね、それでソフトクリーム、抹茶ソフトクリーム食べたりとか、これなんか子供の頃に食べたことがあるらしくて、そういう日本に対する個人的なつながりもある大統領だって分かっていたので、そういう自分自身でよく知ってる日本という国でですね、これだけ大きな地震があったってことを個人的にどう思うかと、今波がですね、津波がその海岸に押し寄せてですね、車も家も流されてる、そういう映像流れてますけど、どうですかってことを聞いたんですよね。そしたら自分自身がですね、やっぱり日本とつながりがあるし、だからこそこうマッチもアキュートだと言った、アキュートって言ったのは私は聞いてて、なるほどなぁと、切迫感があるって言い方も非常に心に残りました。で、中でもですね、大統領が言った中で私は非常にこうその後も残っているのは、
今回のこういった震災がですね、You are reminded that ultimately humanity is one。まあ、いろいろなですね、その文化や言葉や宗教という違いを超えて、究極的に言って人類というのは一つなんだと、人間というのはみんな同じなんだと思うということをオバマ大統領は言ったんですね。それはこういう時にですね、やっぱり自分が愛する人をこの災害で失ったら、自分だったらどう思うだろう、もし自分の全財産をその津波とかですね、まあ、一種のカタストロフィーだと思うんですけれども、そういったもので失ったらどう思うだろうっていうふうに思うと、そういう思いは家族のに対する思いっていうのが全世界共通で、こういうことがあるとそういうふうに、そういうふうに自分だったらどう思うだろうって感じるし、そういう意味で人類はどんなに違いがあっても一つなんだと。これはやっぱり、まあ、オバマ大統領、言葉がすごくですね、言葉の力がある大統領だと思うんですけれども、これはそういった中でもですね、すごく強い言葉、強いメッセージだったなというふうに思います。で、ホワイトハウスでですね、ちょっと余談ですけれども、記者会見で大統領に質問するっていうのはやっぱりすごく難しくてですね、例えば大統領が外遊に行くとき、日本に、まあ、訪日するとかですね、 G20 とか G7 でどっかに行くとかいうときだと、国際、まあ、インターナショナルな記者、海外の記者にもですね、質問する機会っていうのはこうオープンになって時々当たることはあるんですよね。ですけれども、まあ、これはアメリカの高官が僕にも言ってたんですが、ホワイトハウスの高官ですね、やっぱりホワイトハウスの会見というのはアメリカメディアがものすごく質問もしたがってるし、彼らは相当なですね、人的な投資も含めてかなりエネルギーを費やしたホワイトハウスをカバーしてる、取材してるので、やっぱり彼らがどうしても先になっちゃうんだよねってことはいつも言われてたんですね。なので、まあ、僕はホワイトハウスではトシって呼ばれてたんですけど、トシが質問したいのは分かるけど、なかなかホワイトハウスでの会見は難しいんだよというふうに言われてたんですよね、もともと。ただやっぱりこの時ですね、これだけの大震災が起こって、ちょうどアメリカの大統領の、オバマ大統領のですね、会見があるということで、私はどうしても日本人の記者としてこれは質問しなきゃいけないし、質問もしたいというふうに思ったんですね。で、特にですね、東日本大震災、私の、まあ、私事ですけれども、両親は宮城の気仙沼の出身でして、で両親がその東京に出てきて、私は東京で育ったんですけど、生まれて育ったんですが、まさにその気仙沼はですね、津波に本当に襲われてですね、私の親戚はほぼみんな家は流されてしまいましたし、まあ、親戚で2人津波で命を落とした親戚もいてですね、まあ、これは結果的に分かったことでもあったんですけども、とにかくその時もですね、かなり親戚中ですね、連絡が取れなくなってという状況があって、そういった中でどうしてもやっぱり私はその時ワシントンにいたわけですけれども、ここで大統領にそのお話を聞きたいという気持ちはすごくありました。そういうこともあってですね、とにかく高官にはその質問させてくれと事前にメールをいろいろですね、その数時間の間に、まあ、私のしてあらゆる交換に、ホワイトハウスの交換にですね、連絡して、なかなか返事はもらえなかったんですけれども、そういった状態の中で会見に臨んだんですね。それで最後の方でですね、まあ、その大統領の呼吸を見ながら、最後答えないか、前の質問に答えあったところを見計らって、ミスタープレジデントっていうふうに後ろの方から大きい声を張り上げてですね、そしたら大統領はFrom Japanese Media って僕は言ったんですけれども、日本のメディアだから質問させてくれると言ったら、大統領は、ああ、日本のメディア大事だからそれはいいよっていう形で質問をさせてくれたんですね。で後日談でですね、実はその私がいろいろ連絡を取っていたナショナルセキュリティカウンシルの高官でもあったんですけれども、その人に後で聞いたんですが、NSC の高官はオバマ大統領に対してですね、その会見前にもしかしたら日本の記者から質問が出るかもしれませんのでっていうことだけは伝えてたんだそうです。だから私がもしかしたら質問するかもっていうことは伝えててくれたんだそうで、なので私が質問に当たってですね、その瞬間その交換は裏でよしっていうふうになったんだよなんて後で教えてくれてですね、まあ、これ、まあ、記者会見でのやり取りですけれども、なかなかそういった形でいろんな人たちのですね、努力と協力があって私も質問できたんだなというふうにこの時は思いました。でやっぱり、
まあ、質問してみしてですね、先ほど申し上げた通り、大統領の言葉の重み、なおかつその場で聞かれて、その場で自分の本当の思いをですね、言えるっていうことは、政治家として特にオバマ大統領演説もうまいし、受け答えがうまい、特にスピーチでですね、いろんな人を感動させてきた大統領ですけれども、そういった意味ではその思い、その言葉の、彼の持っている言葉の力と日本とオバマ大統領の距離の近さ、精神的な気持ちの近さっていうのが、この大統領の、会見での言葉だったのかなというふうに思いました。で、このですね、やり取りはその後アメリカメディアで結構取り上げられてですね、で CNN の今アンカーをやっているブリアナ・ケラーさんという人は私のところに来て、名前なんていうのって聞かれて、まあ年終わったって言うんだってみたいな話をしてたら、その日の夕方、大統領はですね、記者会見の最後になって年終わったっていう日本の記者の質問に答えて、ようやく本心を語ったんだと、自分の率直な思いを語ったんだというような趣旨の、放送をしていてですね、で、まあ、アメリカの人たちからも非常に大統領の気持ちが伝わるいい答えを引き出したっていうふうに言ってもらったりしてですね、で日本のメディアにも結構このやり取りは取り上げられたんですけれども、まあ、なぜか残念ながら私の勤めていた朝日新聞ではコメントの一部だけがちょっと、まあ、確かハートブロークンだったっていうところだと思いますけど、そこだけがちょっと使われただけで、記事として朝日新聞には入らずに、ウェブ朝日のデジタルでは書いたんですけれども、それは非常に残念で、まあ、世界のメディアであれだけ取り上げられて、アメリカでも取り上げられて、朝日では記事としては紙面では書けなかったっていうのは、ちょっと個人的には非常に残念な、まあこれこそ後日談ですけれども、そういうふうにはそういう思いもあるやり取りでした。ただやっぱりこうやってですね、ホワイトハウスにずっとこのやり取りが残ってですね、映像もホワイトハウスに残っていて、東日本大震災の日にオバマ大統領とアメリカの大統領がですね、日本に対してこういう、まあ、心のこもったメッセージをしてくれたっていうのが日本の皆さんにも伝わったんじゃないかというふうに期待をしますし、まあ、ある意味では歴史に残る大統領の言葉でもあったので、そういう場に合わせて質問できたというのは非常に私自身光栄だなというふうに思いました。で、まあ、今ですね、私も日本に戻ってきてですね、時々やっぱり気仙沼に行ったりもして、去年も行ってきたんですけれども、大統領の言葉の通りですね、日本の人々、大統領がこの会見のやり取りで言っている通り、日本の人たちっていうのはすごく才覚があってですね、だからこそ日本は必ずですね、今以上の形で復興するんだというふうに言ってくれていて、それはその通りになっているとも思うんですが、気仙沼の現場に行くとですね、やはり以前の光景とはやっぱり全く違う光景、非常にまあコンクリートのですね、防波堤とかですね、防波、まあ、波をですね防ぐコンクリートの壁とかですね、あとは、まあ、ものすごく高速道路なんかも整備されてるんですけれども、やっぱり港のにぎわいとかは昔とは全然違いますし、かなり違った、ね、かつてとは違った光景になっていて、まあ、そういう姿を見ると復興が嬉しい反面、複雑な気持ちにもなります。で、やっぱりこういった復興って非常に難しくてですね、地元の方たちも、まあ、私の親戚たちもですね、みんな苦労しながら一つずつ積み上げていってるんですけれども、つい最近はトルコでですね、まあ、5万人もの人たちが犠牲になる地震が起きてですね、やっぱり自然災害って世界のどこでも起こることで、そういったこういった形で、まあ、日本の国内だけじゃなくて世界の人たちからも、当時は私たちも支援を受けましたし、今回はトルコの皆さんに私たちも支援をしているわけで、いろんな形でこう交流しながらですね、大統領が言ったようにやっぱり人類が一つなんだっていうのは、まあ、これ、ね、一種建前みたいに聞こえる言葉ですけれども、ああいった形で本当に災害を目にした時に感じることっていうのは、みんなが思う気持ちが一つっていうのは本当だと思うので、そういう形でやっぱり心を通わせていければなというふうに私自身思っています。今回のですね、記者会見のやり取り、まあ、12年前のやり取りなんですけれども、今日は震災の日でですね、ぜひ皆さんにもご覧いただきたいと思って、こういう形でご報告させていただきました。で、
これ、まあ、アーカイブっていうシリーズで時々ですね、こういったあの形でですね、過去に私たちがどういう取材をしてきたのかというのをですね、あの紹介させていただければなというふうに思っています。これからもどうかよろしくお願いいたします。ありがとうございました。